衝撃パチンコ業界の巨人、ガイアが倒産の噂。一体何が起きているのか？コメントを聞いてみた。皆さん、こんにちは。ウェブライターのプロ専門家です。今回は、パチンコ業界を揺るがす大手企業、ガイアについての衝撃的な噂をお伝えします。果たして、真相はいかに？最近、ネット上でガイアが倒産するのではないかという噂が広まっています。これまで業界を牽引してきたガイアが倒産するなんて信じられない話ですよね。一体何が起きているのでしょうか？この噂の真相を探るべく、私たちは読者の皆さんにコメントを募集しました。すると、驚くべき数のコメントが寄せられました。その中から、いくつかをご紹介します。まず、A さんは、ガイアの倒産は本当に信じられないです。私は、長年、ガイアのファンであり、その信頼性には、疑いの余地がありません。もし本当なら、業界に大きな影響を与えることになるでしょうとコメントしています。一方、B さんは、ガイアの倒産は予想していました。最近、他のパチンコ店が次々と閉店している中、ガイアも例外ではないと思います。競争が激化している中で、どのように巻き返すのか注目ですとの意見を寄せています。さらに、C さんは、ガイアの倒産は、業界にとって大きな転機となるでしょう。新たな勢力が台頭する可能性もありますし、パチンコ業界そのものが変わるかもしれませんとコメントしています。これらのコメントを見る限り、ガイアの倒産に対する懸念や期待が広がっていることがわかります。果たして、ガイアは本当に倒産するのでしょうか？それとも、噂はただの風評被害なのでしょうか？私たちは、引き続き情報を追いかけ、最新の動向をお伝えしていきます。ガイアの倒産に関する情報をお持ちの方は、ぜひコメント欄にご投稿ください。皆さんの声をお聞きすることで、より正確な情報をお伝えできると考えています。今後のパチンコ業界の行方に注目が集まる中、ガイアの倒産がどのような影響をもたらすのか、私たちも大いに関心を持っています。ぜひ、皆さんのご意見をお聞かせください。動画をご覧いただき、ありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、ぜひ、あなたのコメントもお待ちしています。チャンネル登録もお願いします。